感染状況が落ち着いたフィリピンでは、を取り戻すべく規制緩和の動きが。今月1日から首都マニラをはじめとする39の都市と州で商業施設や公共交通機関などの全面的な営業再開が許可されたのです。街に出かける人も増え、タクシーは大忙し。ただ乗り合いのため、乗客にはワクチンの接種証明が求められるということです。飲食店では、テーブルに設けられていたパーティションが不要に。私にとってこうやって出歩いてレストランで食事することが幸せなの。とても嬉しいです。同じマニラでは大行列ができた場所も。列の先頭では次々と額に十字架のマークが書かれていきます。実はこれ、カトリック教会で灰の水曜日に行われたミサでの儀式。感染状況が改善したため、3年ぶりに開催されました。彼らの願いは、我々教会はウクライナのために祈りを捧げています。ウクライナにいる仲間たちに真の平和が訪れますように。ロシアが軍事侵攻したウクライナへの思いを込めて、平和の祈りが捧げられたということです。世界ではこれまでに4億4000万人以上が感染、590万人以上が死亡しています。はい、どうも、皆さん、こんにちは、ヨミです。コロナワイフのストリートピアノには、女性奏者をローアングルから撮影する不届き者がいるという噂を聞きつけたので、我々取材班は、視聴者コロナワイフの告知で検証に向かいます。はい、お願いします。大会の発症します。トロピカルスルモンティーというとプールがあります。今日はこのプール付きの豪邸を家賃10万円で買いませんかという話です。このプール付きの豪邸っていうのは家賃10万円というだけじゃなくて、むちゃくちゃそれだけでもやばいんですけども、ここを借りるとね、逆にお金持ちになれるかもしれない。さらにすごいやばいオプションがついてるんですよ。それはどういうことなのかということについては、動画の後半で詳しく説明しますので、ぜひ、見ていってください。僕の顔を映してる場合じゃないと思うので、ここからちょっと編集で僕の顔をすぐにやっていきたいと思うんですけども、まずね、ここでご覧いただけるのは、プールの水がきれいですよ。どういうことかっていうと、プールに自動浄化装置がついてます。フィリピンのね、ご存知の方は、ちょっと感動されるんじゃないかと思うんですけども、フィリピンの場合ね、ホテルとか住んでない人に実は若干濁ってたやつがまあ多いんですよ。プールの水の浄化をね、網でサクッとやったりするわけ。でもね、この豪邸については日本人が自動浄化装置がついているということなんですよ。はい。次に参りましょう。この豪華していて、ね、水のいかがでしょう。8人掛けのダイニングテーブルとカウンター、キッチンコピーがあるんです。で、ガラスの扉の向こう側には寝室があるんですけれども、寝室もね、2階建てになっています。ロフト型っていうのは螺旋階段ベッドが1個、2個、3個、それから上にもありますので、そこまでやるつもりはないと思います。4個、5個あります。ということで、当然5人泊まるわけなんですけども、5人と言わずに
子供が雑魚寝とかすればね、少なくとも10人、いかすると15人、20人と思いますよね。リビングルームにソファもあるし、というような非常に大きな豪邸になります。キッチンもね、ちゃんとカウンターキッチンで、家電、冷蔵庫、エアコン、それからウォーターサーバーなど全部入っています。そのままね、スモットのところに来れば、そのままもう当日から詰めるというような感じです。最後には、長すぎやつのカウンターキッチンとなって、ここでね、作ったりとか、できるわけですよ。夜になると、こんな感じでライトアップできる。すごくないどうですか？はい、これで、ね、オーナーの木戸さんご自身に撮っていただいた、ドローンのこんな物件どうでしょうか？はい、これね、この素晴らしいこの今回のオファーは、僕が先日立ち上げました、LINE グループ、フィリピン経済研究所の正式なビジネスのオファーとしていただきました。このね、おうちのオーナーさんの木戸さんというのをつけていただいたんですけども、木戸さんはね、この物件を借りてくる。はい、そうします。相変わらずの発生します。黒光りする門扉くぐるとプールがあります。今日はこのプール付きの豪邸を家賃10万円で借りませんかという話なんです。このプール付きの豪邸っていうのは家賃10万円というだけじゃなくて、むっちゃくちゃそれだけでもやばいんですけども、ここを借りるとね、逆にお金持ちになれるかもしれないっていう、さらにすごいやばいオプションがついてるんですよ。それはどういうことなのかっていうことについては、動画の後半で詳しく説明しますので、ぜひ、見てみてください。僕の顔を映してる場合じゃないと思うので、ここからちょっと編集で僕の顔を隅っこに持っていきたいと思うんですけども、まずね、ここでご覧いただけるのは、プールの水がきれいでしょ。どういうことかっていうと、このプールね、自動浄化装置がついてます。フィリピンのね、ご存知の方は、ちょっと感動されるんじゃないかと思うんですけども、フィリピンの場合ね、ホテルとかコンドミニアムのプールでも、実は若干濁ってたりすることがまあまああるんですよ。でね、プールの水の浄化をね、なんか網ですくって手でやったりするわけ。でもね、この豪邸については日本人が同じですので、自動浄化装置がついているっていうことになるんですよ。はい。次々と参りましょう。この豪華な、リビングルームいかがでしょう。8人掛けのダイニングテーブルとカウンターキッチン、特にソファーセットがありますね。はい。で、ガラスの扉の向こう側には寝室があるんですけれども、この寝室もね、2階建てになってますよね。ロフト型っていう螺旋階段について、ベッドが1個、2個、3個、それから上にもありますので、螺旋階段を登っていくとですね、ベッドが4個、合計5個あります。ねとなると、当然5人泊まれるわけなんですけども、5人と言わずにカップルに泊まれば、あと子供が雑魚寝とかすればね、少なくとも10人、下手すると15人、20人泊まりますよね。だってリビングルームにソファもあるし。はい。というような非常に大きな豪邸になります。キッチンもね、ちゃんと、カウンターキッチンで、家電、冷蔵庫、エアコン、それからウォーターサーバーなんかも全部入ってます。そのままね、スモットのところに来れば、そのままもう当日から閉めるというような感じで、最後には、長すぎやつのカウンターキッチンとかになって、ここでね、ちょっと作ったりとかできるわけですよ。夜になると、こんな感じでライトアップできるんです。すごくないどうですか？はい、これね、オーナーの木戸さんご自身に撮っていただいた、ドローンですよ。夜こんな風に、こんな物件どうでしょうか？はい、これね、この素晴らしいこの今回のオファーは、僕が先日立ち上げました、LINE グループ、フィリピン経済研究所の正式なビジネスのオファーとしてきた。この大きなオーナーさんが、木戸さんというのを作っていただいているんですけども、木戸さんはね、この物件を解説する人で、フィリピン経済研究所は、フィリピンで家を探しているという方が結びつけて、フィリピン経済研究所は何だと、フィリピンでまた怪しいことをやってるやつに売り出すんじゃないかと思われたらさ、フィリピンわかんないこと言ってるやつがいると思われたら、たくさんいると思うんですけども、フィリピン経済研究所っていうのは、こっちでこんなものを持ってほしいんだよっていうことを、また逆に
こっちでこんなものを探してますっていう人をこう結びつけて、こういうね、非常にシンプルなコミュニティなんです。もちろんね、こういうね、物とか人とかって結びつけるってね、取引とかに、わかんないんだけど、誰か教えてほしいなとか、困ったりする、助けてほしいなとね、結婚することになってるんだけど、ちょっと事情があって、彼女とね、出生証明書とか、ビザとか、複雑で、ちょっと助けが必要だとか、あとは、工場を作りたい、水商売始めてみたいなんてね、ご相談についても、まずはね、こちらに今 QR コード出てると思いますので、こちらのね、フィリピン政治研究所の LINE を開いて、この QR コードを LINE 開けない方は、下に、URL をクリックされて、僕にね、簡単に一行今日はミーティングはなかったか。ありますか。そういえば、ちょっと友さんが、レスが遅いって言って、ちょっともうちょっとしっかりスケジュール管理をせないかなって言われて、それレスがあんまり遅いんやったら、このミーティングに参加するとか、こういうのをちょっとなんか改善せないかな。僕だけ大変ないと、レスが遅いいうのは、これもう業務上でいかんとね、どういうアクションをしているかっていうのも、まあ、これ、いちいちいいやんか、領土とか、ダメが発言せんき何が起こっちゅうかわからない。その状態が起こっちゅう、それいかんき、いろんなご相談それ改善せないからね。いちいち自分のアクションを言わない。その、独り言のように言わない。昨日もですね、何々をしたとか、どうしても奥さんが何々できていないとか、ちょっと飛びついちゃってるみたいなご相談があったんですけども、その方に日本の行政書士さんだとか、弁護士さんだとかに相談されたんですので、でもね、みんなに無理だと言われて、どうせしても一回離婚したらどうですかと。一からやり直したらどうですかとか、そういう無茶苦茶なことを言われたらしいんですね。そういう方だと実はずっと来信して、事情があった結果ね、僕たちの僕がブレーンと言いますか、その仲間がいますので、ね、話し合った結果、間違いない情報的に解決できるし、問題なく奥さんに触れるということになりましたので、このね、案件についていただき、解決にしていくという感じで、置いてありました。ね、奥さんが問題なく日本に触れるというおかげさまで、そういったような案件を作り上げるという状況になって、解決できました。現在、フィリピン政治については、南米では3日目なんですけども、1589名の方にご参加いただいていて、この他にもいくつか発表されています。今後ともぜひよろしくお願いします。ちょっと突然ね、自分の話になっちゃいますけども、本題になりましょう。この教室は素晴らしいお家なんですけども、簡単なくてもカウンセリングなんだと言いますね。で、家賃の分離だって、10万円って言ったら4万ペソじゃないですか。で、僕の住んでるコンドミニアムで、30年程度でコンドミニアムで、家賃2万ペソです。で、さっき言ってた、実は250ペソで、楽になって、ちょっと後で、ね、オーナーのドラマを続けていただくけども、地元の家賃が、2倍です。2倍だけば、この期間、この期間、僕にちょっとギラギラ来るぐらいの、簡単なんですけど、何を使っても大体7.5キロぐらいあるので、10分なっている選択肢なんですね。僕の国ではこのマニュアルを使ってから、1時間34分使って10分なっている。しかも金曜日の午後の3時半ぐらいですけども、若干の渋滞を抜ける時間は含めてな、これ、というですね。
いいよね。普通にはできる。サンフェルナンドって街なんですが、十何年の実は行ったことあるんですよ。ね、正直に立つのどいなかちゃんと思いました。ね、でも今こんな感じなんだよね。S&R とか見えてますけどね。S&R って日本のコストコみたいな関係のでかいスーパーマーケットなんですけども、そこまで車で行く。もちろんね、この他にも SN とかビンセンなども全然この車で移動するんだったらば、5分、10分の範囲あるということなんですよ。全く不便のないじゃないし、このサブディビジョン、要するに、ゲートけどやっぱりサンフェルナンドって、山ほどいろんな線があるそうです。ねあとね、サンフェルナンドやったら10万円前やろうね。しかも、クラケンポートから近いと皆さん知ってますアンゲルスシティ、男の天国のアンゲルスシティから、陸のなんですよね。センパシフィックの成田クラーク便っていうのがね、あったじゃないですか。今、ちょっと止まっちゃってるんじゃないかと思うんですけどね。サンフェルナンドって言ったら、アンゲレスの北やね。成田空港からパンと飛んで、空港近いって言ってます。そんなに近くないと思うけどな。よくなっちゃうかもしれません。でね、この物件を取りたいという方、フィリピン、それからその聞いていただいたメッセージを、それからサンフェルナンドの物件借りたい。フィリピン自営業者になる。フィリピン経済研究所については、この辺に QR コードがあるので、この QR コードをフィリピンに関連する人です。見せてあるんですね。そちらで友達登録しております。ぜひ、いろんなことを教えてください。QR コードがどんなこの動画のように URL が貼ってますので、そこをタップクリックしていただけると、またそちらの方に出てきます。もう一つのそのボードにやばいポイントがあって、ここを借りるとお金がしないかもしれないという話をしたんですけども、そこについてもご説明をします。このね、実は、現在、ホテルとして、お金を生んでいる物件でございます。毎日のやつをちゃんと見たいと思います。どういうことかというと、平日で1泊1万ペソ、週末で1万2000ペソ、特に一組だけしか覚えてないですけども、毎日一組ペソ入れて、便利士の人は特許が取れるんよね。便利士の方は特許を取れるんよね。特許を取れる。特許をお願いできるんよね。特許を取るのをお願いできるよね。特許を取るのをお願いできる。特許を取らないかもしれない。新しい。ね、新しい。なんでだって僕らが開発するんやから。実は日本人のヒロさんという方がこの名前なんですけども、ヒロさんがこれ特許取るわ、僕ら。リゾートビジネス。もともとはねというよりは、リゾート使いにくく、勝手に作られにくくしとった方が楽や。リゾートね。ありますね。そしたら、毎日こうやってね、30分とか20分とかするんだけど、そしたら体も大変すぎて、奥さんも頭痛いから、もうこれギブアップするようになっちゃったんで、大体形はもう想像できちゅう。はい。いいですよということで、だからね、もちろんここに住んでいただくのも結構、こんな動画で約10万円だから、日本のワンドリーマンションと同じぐらいじゃないですか。日本のワンドリーマンションから移住をね、使うという方は、ぜひ、約10万円で、法律の合意に住んでみてください。それからね、今後、第二の人生でビジネスを組みたいという方は、この法律の合定を、ね、約10万円で借りて、ビジネスを回しながら、おそらく、今、ハイシーズンですから、山についているので、3月の5月ぐらいからでね、8月ぐらいになったかもしれない。11月ぐらいになって、肌寒くなっているんで、その辺までどのくらい予約に入るかどうかは、今のところ分かりませんけどね、ビジネスとして回したいという方は、ぜひチャレンジしてもいいんじゃないでしょうか。チャレンジってひどいのね。だって、家賃10万円だから、で、1万ペソに泊まっていただくわけですね。4泊か5泊お客さんがつけば赤字にはならない。いろいろやっているんです。3年何度には借りて。ビジネスやりながら楽しみたい。ね。ここにね、そう、サンフェルナンドって言ったらね、
大体家賃の1000とか2000とかアパートで500円になったりとかがあるので、ぜひね、それを言ったらいいんですけど、もちろん、不動産という方は、どういう方なんか、してくれる人は、方が怪しかったらめちゃめちゃないんですけども、もちろん、不動産って面談をすぐにさせていただきます。ここにございますので、どうもこんばんは。今は、木戸さんご夫妻ですよね。はい。はい。よろしくお願いいたします。今回、木戸さんご夫妻からは、フィリピン経済研究所に案件を振っていただいたという形で、メール付きの豪華な一軒家を持ってらっしゃって、それをなんていうの、ホテル的に貸し出してらっしゃるんですね。で、それがまあ、ビジネスとしてはいい感じに回ってはいるんだけれども、ちょっと奥様が忙しすぎて、今回、お休みをしたいということで、非常になんかもったいない気がするんですけども、ビジネス的にはうまくいっているそのホテルを丸ごと誰かに貸したいというお話なんです。しかも、その家賃が、おいくらでしたかはい。10万円で誰かに借りてほしいという。一家族にいるとね、一回に一家族を迎え入れることができる、児童東京。一泊1万ペソから1万2000ペソ。週末は高値で設定していて、1万ペソから1万2000ペソ貸し出しているということは、ということは2万円から2万5000円ぐらい一泊。といっても、お客さんにはもう連日ついているということです。でしょで、それだから奥さん頭痛いからもう嫌だって言ってる。夜中、予約の電話がうるさいからもういらない。あ、そうですか。そんなこんなでね、まあ、技術的には非常に順当な物件であると。要するに1泊2万円から2万円で取ってるとか、4泊5泊取れば、そのように持ってくるわけですね。おお、だからもう、それだけで全然いいです。まあ、コロナ禍で、はい。いわゆるそのバリスクバヤンと言われている人たちで、海外で、ね、アメリカとかオーストラリアとか働いてお金持ちの人たちがフィリピンにドーンと帰ってくるときに、よくやるのが家族20人ぐらい、ね、20人ぐらい招いて、どんちゃん騒ぎをするということなんですよね。そういう利用のされ方をされてて、今まさにサマーバケーションシーズンなんですね。だからもうすごい予約したいって言って、一組しか泊まれないところ30分予約になるんで、60分から。3月がいっぱいになっちゃってるから、はい、今度4月にやる。なるほど、なるほど。4月の予約をしたいと。で、ぜひこれをね、フィリピン経済研究所のメンバーのどなたかに借りていただきたいんですよ。ね、木戸さんの奥様がギブアップということで、ぜひ借りていただきたいと。まあ、11月、12月ぐらいは、もしかしたらそんなに今みたいに連日。天体の映画で。大きな赤字になると考えづらい。また貸し OK ね。また貸ししていいっていう。やるしかない。はいはいはい。11、12、6ヶ月目か。そうすると、あとどのくらいのケース本当かどうかわからないけど。考えられるのは、まあ、プールがあるから、水道予約の秋に60件問い合わせがある。そのあたりですね。まず全体が、4000着ぐらい。どうですか、山本さん。なるほどですね。
あと右の方なんですけれども、そうなんですね。移動を取りますので、移動の意味を使って国に取りで、そうなんですよ。これすごいところ、通るっていうと、水害がすごいんですけども、こちらはなんと水の害がかからないっていうのが本当に一つね、すごい。で、あとなかなかフィリピンに来るないと思うんですけど、自動浄化装置がついてるんですよね。なかなかこれ、実はフィリピンでコンドミニアムのプールが浄化装置がなかったりするんですけども、日野さんのプールは、浄化装置がついているという。お家の平米数のどのくらいある255スクワメーター。家賃が10万円でいいよということと、あと、木戸さんが考えていらっしゃる条件として、敷金が、2ヶ月分こんな感じで、それ契約の条件としては、きちんとね、フィリピン契約の部分の身元の確かな人だけを木戸さんの方にご紹介したいんですけれども、それで、ね、契約書にちゃんとサインしていただいて、双方合意をして、最低1年契約にしたいなというのがご希望なんですね。そうですね。できたら1年間、お試しで。その他のホテル的に回すためには、おそらく、お掃除の方に、その方は今、どちらでも常駐されている方にして、お客さん出た後に使うそうです。500種類です。まず、ベルボーイが、掃除とかそういうのは、1回使うと、その種類に、いろんな分だけで500種類。シーツのスクリーンが、のレトメイティングスクリーンあれが、1回、ステージしていただいたら、新規で、これのクリーニング代が、だから、一回お客さんをもらうと、大体それが必ず、それ無人というわけにいかないから、やっぱりお客さんを迎え入れたりとかする方がやっぱ必要は必要ですよ。経営者の方がお使いに。そうですよね。多分基本的にカンパニーのサンフェルナンドですね。そうです。多分サンフェルナンドにお住まいになるご予定になる方とかがいいんじゃないですかね。住んでる方かサンフェルナンドにいらっしゃる方がいいけど。またこの辺はアパートメントいっぱいあります。そうですか。自分が管理人としてアパートに住んでね。それに安いです。おいくらぐらいですか？本当にビジネスで考えるから自分が5、6千ペソのところに住んで、多分1万2千ペソのホテルを回しながら自分が6千ペソのところに暮らすってことを考えられます。お金持ちの方でしたら、ファミリー料金すぐインターのに、コンドミニアムにできてる。なるほど。そこが、お買いになるか、お買いになれば、ここもリゾートショッピング。前回の話したり伺ったのは、クラークの空港からもめっちゃ近い。クラークまで車だと15分。セグパシが飛び始めると、日本からポーンとクラークについて15分でついてしまうので。クラークがおそらくですね、サンフェルナンドで15分。これ以上のいろんな詳しいクラークから気になりたいでしょうし、契約条件詰めなきゃいけない。ウォーキングストリートで15分から20分かかる。この間が35分からね。借り上げて。遠いよね。ぜひよろしくご検討ください。ハンバンガに YouTuber の方、なんか何人かいらっしゃいますよね。いらっしゃると思うんですよ。なんかその人たち借り上げてビジネスやったりとかしたらいいんじゃないの？毎日ネタの方が。もし、住んでらっしゃったら、僕、ハンバンガ住んでらっしゃるの？映像の見た目、どこか。安いこのことやら、交渉ごとについては、一旦、フィリピン政府がという LINE でメッセージを送っていただければ、私は全部のメッセージをしますので、そちらの方でお受けします。で、一旦身元とかを確認させていただいた上で、僕たちでさんとその会議の方で、簡単なメッセージをさせていただいて、それを交渉していく。やっぱり、借りるときは一旦そちらに行っていただいた方がいいですよ。現実を見ていただいたので、そうですね、借りる方にはぜひ現場に来て、見ていただいたら、はい。
それも年齢もったりまあ、多少の人手は考えなきゃいけないと。だからそれは自分で管理してないし、信用できる人をね、雇ってもいい。だから最近ちょっと慣れてきたんで、もう水曜日の夜何じゃないとダメって言ってた。もう日にちと時間をもう集約して、そこにゴロゴロやりたいと。なるほど。1ヶ月分の予約をとある日1日ぐらいに決めちゃえばいいわけだ。そう、今、週に1回か2回。なるほどね。毎日やってたらめんどくさいから、1週間分の予約をとある日にまとめてやるみたいな。いや、あなたと月曜日、火曜日あなたみたいな、もう1日で決め、一晩で決めちゃうんですよ。なるほど、なるほど。そんな状況です。そう。ざっとね、この半月の売り上げみたいなものってどうなってたかってご覧になってみますか？計算してまだやっぱりね、半年か。オミクロン、2月はオミクロンでなるほど、なるほどですね。で、10月始めた1回目の時が4組。はいはいはい。これは10万円だったら、まあ、ギリギリかもしれないけど、ちょい赤字ぐらいでなんとかなってるんですね。はい。10万円、10月4組、11月どうですか？12月も4組。10、11、12ぐらいは4、5組で来てる。はい。で、3月は今2組です。はい。で、もう、おそらく3月の9月に出たら、シーズン的に増える前ですね。もう、これで生まれる早いです。雨の月になったら、8月、雨が多くなる。まあ、プールは入るか入るか。ただ、今日もさっき言ったら、今日使ってる人いる。はい。20人ぐらい。もう、ヘルスケアの動画。やっぱりあれですよね、10人とか20人の大家族なんで、ちまちまホテル取るより1万ぐらいの家借りた方が安いって言われますよ。思ったよりかは見られてる。そうですね。思ったより見られてる。見られてると思う。結構見られている方だと思う。日本でやるよりかははるかに見られてる。日本でやるよりかはるかに。じゃあ、そんな感じで、皆様、ご連絡をお待ちしております。だからといっても、この動画が一見サブスクライバーがはい、ということですね、ヒデさん、ありがとうございます。ぜひね、テレビにテレビ公式 LINE まで皆さんからのメッセージをお待ちしています。今日ね、プール、月に豪邸を買いたいとか、サンセルなどの豪邸を買いたいとか、いうようなメッセージを6月に見てますから、それはお聞きします。テレビにテレビ研究所、まだね、ひろゆきさん、ごめんなさい。1211サブスクライバー。今日は税金の話でございます。しばしばメッセージいただいてるんですけど、かなりそのあたりご心配をいただいているようなので、この辺からは暴露させていただきたいと思います。最近ですね、見た感じで登録してくれる人もちょっとずつ増えるんじゃないかと。はい、1200、これでも登録中だよ。10万ぐらいまでいったらみんなもう中身分からず購読してくれると思う。
どういうことが大丈夫なんですか、学芸じゃないのかってことまで日本人の YouTuber でダンスを家でやる系って結構流行りやね。いや、もうコロナで大体ね、僕は気づいてなかったし、やる時間もなかったしさ。そのさ、ダンス、自宅でできる、マンションでもできるとか、ダンスやる人300万も登録者ぐらい。セルフケア、セルフメディケーション。すげえ。なんかもうそういうセルフ動画をどんどん上げていこう。じゃあ他はどうなのかというと、先ほどもちょっと忙しいけど、3時間。いや、4時間行くんだよ。フットケアチャンネル。ジャパニーズシューチャンネル。ヨルメズチャンネル。生活が成り立つくらいだから、フットケアチャンネル。そういった場合には事業者ヨルメズチャンネル。事業あとは税金を払わなきゃいけません。この4チャンネルで編集、アップロードして、海外在住者住民数荒技をやってる。でも住民票まで日本に置いたままフィリピンに来て、日本のフィリピンにどこかとアメリカでもうすげえ頑張らない。海外在住者はめちゃ大変だね。それがいいことの付き合い方を考える。きっかけにされたらいろいろとお話をさせていただきたいと思います。実はですね、僕って頑張ってカバいろいろですね、だらしないというか生活ーできる限りにやる。それはだから YouTube だよ。ちょっと時間が厳しい。今のところ厳しい。もう一本書いてくれるのは。取ってくれるのは。取ってくれるとそういう連携がない限りだからでそうだ。だってさ、気持ち悪い何本後輩とか。8はちょっと難しいかもしれんけど、6ぐらいはできたい。真に3ぐらいからギリギリいける可能性がある。だからそれをそういうところをコミュニケーションそうなんだ。どういう状況かわからない。やっちゅうのやと思うわけ。それだから言うてくれない。で、それじゃあ、やっぱり、過去に持ったやつを、先日の動画でこれ、鉄板の手のみたいなやつ。どのやつだはい。どのやつ足立先生と撮影して、配信とか。ああ。お客様のね。そうです。ああ、おはようございます。今度新しくそれもまだ体に照明を買ったけど。照明今、コロナっていうね。あ、そうですか。多分需要が増えてるっていう。僕らが輪っかのさ、大きい LED 買ってんか。あれ、3000円か4000円やったら、落ちる3000円か4000円やったら。もう今、あんなそんなに売ってないで。もう今もう8000円と9000円がスタンダード。あのサイズやったら。もう3000円ぐらいとか4000円ぐらいでさ、気軽に買おうと思ってさ、もう全然なくてさ、結局、こいつと同じやつ、日本セットで1万6000円、7000円を買った。もうそんなんしかないじゃん。これをね、持っていこうかと思うんだけどね。これはね、ここで撮影する可能性もあるやんか。はい。こしたら、これなかったら困るやん。はい。やっぱ新しい顔しかなかった。そうみたいな、フィリピンで仕事も、住まれてるんだけれども、それって基本的に、バスケとかすごいね。日本にするんだけど、
ないじゃないですか。でも、フィリピンに住まれていて、お父さんのように、日本で収入が、日本の会社からね、収入がある3ミリよ。あとはパートって言って、ね、収入があるとかっていう日本の中身以前に登録してみた。そうすると、あ、そうなんです。分析しようと思って。収入がありますから、その意味では確定申告が必要になりますよっていう、そんなイメージですね。僕は直接 YouTube からオンリーデイジー、オンリーデイジーストレッチだよね。そうですよね。それからお金がちょっといくからでも大体なんとなく予想はできてるけど、いろいろ。その辺をやっていかない。いれば、これは日本からもしれない。そしたらフィリピンで全然大丈夫。そうですね。そういうことなんです。非常に単純で、海外に住んでいて、日本から収入がなければ、そういうものはもちろん、日本にできるんですよね。海外で収入があれば、その国に支払えばいいよってことなんです。こういうのを、なんか、ちょっとね、それをその中で小林先生にいろいろ教わっていて、税金の属地主義っていう、税金の属地主義と個人主義っていう属地主義っていうのは、日本で例えば日本に入れるんですけど、例えば僕が全ての国で例えばその間に属人主義っていうのがあって、あなたは日本人なんだから世界中どこで稼げるか、日本に協力してくださいねっていうそういう考え方があるんですよ。そういう考え方をちょっとあるんですけど、日本の場合は、日本の場合は、税金を言って属地主義です。先ほどの言ったように、僕っていうのは、税務支援が日本に置いてある。日本に税務支援が置いてあるっていうことは、いろいろどこが実際に住んでるのかから、いろいろ税金が何ですかみたいな、ちょっと住民票を日本に置いて、出してるか出してないかで、税金があるないなんて、そうですよ。だから実質的にどうかっていうところで、実質合計税金が出てるか出てないかって、本当に合計で正式に出して、それで海外に高知に帰ったんですけど、うちの母親が結構容体が悪いらしくて、ちょっと近日中にもしかしたらなくなるかもしれない。そんなに具合悪いわ。そうです。ちょっと顔見せに僕ら帰ってたんですけど、そんなに調子悪いぐらい。そうだったみたいです。この月火神経大分泌腫瘍ずっと闘病中なんだ。感じが。それがね。そうなんですね。だから、海外に住まれてるから、ここでないちょい顔合わせて、ちょい顔合わせた瞬間、コロナでかかるとってもかかるしね。そうですね。なかなか厳しい選択やな。入院したら多分会えないんですよね。年会ができない。できる限りのことをしてあげれたらええと思う。ちょっと抗がん剤でかなり弱ってたっぽくて。そういうことですね。やっぱり、ちょっとやめたら回復したみたいです。そういう、どれぐらい持つかわからないです。そうだね。実際に僕がどういうふうに税金を確定申告をしている確定申告は税金にお願いしてるんですけど、実際に税金をどうやっていくのか、税金を納めたらお金をどっかに持っていかなきゃいけない。オンラインバンキングに必要なんですよ。どっかでお金をどうするのかっていうところを実際のところを聞いてみました。小林先生がいただいた書類について、納税管理人というところをどう納税管理人っていうのが必要なんですね。っていうのは、大さんにやっぱり、納得して申告するやつがあればいいですけど、そういうのはないですね。
そういうところに留めてますね。今度はベースはうちの母親がね、小林先生に全部お願いして、うちの母親が大学に承諾をしてるんですよね。そうですね。ですね。僕も55歳っていう一つの年ですから、これはね、実はですよ。先のことも考えると、家族とすぐにね、家族と連絡が取れるようになってた。家族の実際に動けなくなってたりとか、考える。納税関係けども、末期ってことよね。まあ、そうですね。話してたら、連絡してって言ったら、入院する必要があるわ。医者は病院で入院をさせるつもりはあるみたいで、ただ、それは本人の選択ね、だけど末期やったら、病院におろうが、家におろうが、まあ変わんないです。そうっていうことになるよね。例えば、その歩くのも要所なんですよ。トイレとかそういうのをうちの家族が見れるのであれば、そういうこと歩けない、トイレ行けない。トイレもよう歩いてるぐらい。そうですね。そうです。承諾をしていくみたいなことです。そうですね。一応、気になるんですよ。日本でこれができない、あれができない。たくさんありますので、お金は今オンラインバンキングで動かせるわけですよね。ほら、住所の動画とか、安定してくれる人の動画とか言われると、一定のところに詰まってるところですね。税金に関しては、税理士さん、代理人として暑いね。納税管理人として考えていく。そうですね。実際ね、手続きしますしね。じゃあ、ゆくゆくは、10万人持ってトレーニングライブとか。まあ、ということで、納税代のトレーニングライブその人に代わりに税金を払ってもらうということになって、それはね、親がないといいし、友達であってもいいし、税理士さんストレッチとか一緒にやるライブとかやってみたら、僕の親は僕と、そうですね。今年は母親なんですけど、だから僕が母親のところにそこの分野で戦えばいい。多分ですね、来年からは小林先生にダンスはバカなボールが厳しいしね。ヘルスケアのところで戦わないと。来年からは仕事。気がついたけど経費にはならないですね。動画映えするなとか。ちょっとでも、ちょっと微妙な。僕のそのいろんなものがさまざま尖りすぎていて、そのレベル無理だ。筋トレずっと続けるとか、ウォーキングずっとやり続けるとか、ストレッチずっとやってすげえ柔らかいとか、そういうの無理だよ。もうちょっとレベルをとか。歩み寄っていかなきゃいけない。ということも気がする。そうですね。例えば本だって、本の内容にね、YouTube する本で、例えば小説を紹介している YouTube の小説で、こういうのがあれば、全然 YouTube に書けない小説使ってるしね、経費がないんで、自分がやってるかっていうことに、厳正が、ね。でね、皆さんお持ち帰りの、結構、大学生の学生にちょっと、非常にそっちの状況でございますので、ここの税金どうしましょうっていう表現をしたときに、最終的なね、日本の住所地の税務署の見解で、これは見回りとか年金になりますので、お店で基本的に一般的にはね、海外に私も税になるんですけど、今回の場合は、
例えば、山添さんのね、そういうことではないですね。まさに、大事にすることなので、やったっていうことが、どうでしょうね。聞いてなりますけど、本当に的にそうなんですけど、そういう経緯があるんだな。確かに、なかなかの税金ちょっと少ないですからね。確かに、それで税金取らないっていうのは、まあ、なるほどなっていう感じがします。そうですね。個人的にそのね、それ募ったっていうね、いろいろなその活動もいろいろ動画だったり、写真だったり、それだったり、っていうのは、そうですね。今回は一つの件ね、サルダオ島にお住まいのリサさんという話があったんですけども、日本の税務署に相談をした結果、今回の無内金だとか最大税金に与えて、それは明らかなので、こういった場合に一切無税ですというふうになりました。そうすると、国税金の最大税金に入れないと税金かかりませんから、まあ、今回の編成も気が利いてるっていうか、当たり前って言えば当たり前ですけども、そういった人が来るためにこの人がこの人に優秀な人が来る場合には、もうまたなんかスパムや。私は母親だと多分母親にやってもらうといけないんですけど、もし来年以降にね、小林先生にきちんとお願いしますとなったときには、そのステップも小林先生にお願いすることができる。まあそうですね。そこは大丈夫ですね。はい。そうなると、海外在住者の場合は、もう納税管理人の税理士さんになっていただいて、税理士さんと僕の間でオンラインバンクで今いくらいくらしていますからね、報酬いくらです。それで、税金いくらですっていうやり取りを、僕と小林先生の間だけでやり取りすれば、そうですね。ますね。俺もね、年だし、心配なんですよ。僕、俺らもう、しんどくてやってられないって言ったらどうしようって言われるんですよ。言うんですよ、原田さん。でも、こんなこと言われたら、疲れちゃうよとか言われるんですよ。まあ、こんな感じでね、僕は今年、決定申告していただきましても、非常に簡単にかつ、簡単にしていただいたわけですけども、まあ、来年から小林先生に全然話していただいて、仕事をしていこうかなと思います。小林先生にご連絡してみたいという方は、ぜひ僕の公式 LINE、ね、友達登録お願いします。こういう QR コード出てますし、下に URL 貼っておりますので、そちらの方から作っていただきます。参加お待ちしております。じゃあ、今日はこんな感じで何から失礼します。以上です。バイバイ。バイバイ。バイバイ。サブスクライブ。このチャンネルでは自分で選び取ることだったり、ワークライフバランスだったり、より積極的な選択肢では、海外への移住とか、海外で就職するなんていうことをテーマに発信しています。海外での就職とか、海外への移住に関する情報が分かりやすく概要欄にまとめておきますので、後で見てみてください。それから、このチャンネルの新しい情報を定期的に見ていこうという方は、ぜひチャンネル登録していただいて、ベルもタップしていただいて、そちらの方もよろしくお願いします。それから、こちらの方でも、発信してますので、そちらの方も。意味わからない。じゃあ、今日はこんな感じで何かから登録したよ。フィリピンの経済研究所ライン。LINE はですか。こんなんできるやんね、LINE ってね。なんかできるみたいですね。リッチメニューとかっていう機能ですかね。まあ、有料のやつだ。いや、有料なんですか。測れって言ったら、測って、パッと測ったんだけど、巻きだから、材料の上に手を巻きでこう、引っ掛けて、手が入ってる、まあ、いろいろ言いたくなるから、そこに行くから、
でも、リタッチの部分に関しては、その中で1万ペソぐらい。1万ペソぐらい。でもそれは第2に追加で払ったんですよ。もともとかかる予定じゃなかったらおかしいよっていうことだよね。ジパンヌっていうのは、こういう古いですから、無駄にいっぱいいるっていうのが無駄に買いにくいですけど、席の数よりもしかしたら、上からその方が多いですよ。そういうのは何か楽しいと。その次、看板。とにかく目指したいっていう。次が、まあ、ほら、店内のちょっとした装飾なんですよ。装飾と雑費。まあ、こまめなくてもね、まあ、そういうペンダントランチとか、そういうね、そういうやつとか、そういうのはまあ、見分ける。でも、こういうふうに言えたら見分ける。まあね、次に、今、そういう時期なんで、ずっと指の方全面ダウンだと、ここは覆われるみたいになってる。看板が先生で、あの看板が先生で、そういうで、オープン前からキッチン4人とか、ちょっと2人とか、将来始めるためにそれを仕入れるんですよ。8万と。あ、これがあと、こういう人ないじゃん。カンパニーかけてるの人がする。あ、これだよ。必ずフィリピンみたいな DI があるんですよ。こんなおしゃれなんですよね。なんとかパーミット、ビジネスパーミット、サニタリーパーミット。サニタリーパーミットっているんですよ。なかったですよ。これは、講習受けに行ったり。ファイアセーフティーインスペクションサーティフィケート。いろいろ貼ってあります。それが、自慢です。これは役所に合計で大体そのぐらい払ったら、あとは、動いてもらったっていうのが始まったので、2万ペソぐらい。で、合計で大体どのぐらいなんですか？100万ペソ。大体100万ペソぐらい。100万ペソってことは200万円ちょっと超えるぐらい。でもまあ、安くはないけど、夢があると思うんです。例えば、その締め切り1人に払って200万貯めてるって、そういうことじゃないから、なんとか改善できる。なんか夢がある。今回このジパング作ったっていうよりも、移転したんですね。前の広場のすぐ近く、すぐ近くにあって、そこはもういろいろ本当問題があって、家賃もすごい高かったし、トイレもすごい狭かったし、狭かったけど、高かった。近かった。何キロまで5万ペソ。ここ、3万。ここ狭い。まあ、家賃じゃね。まあ、高い高かった。店でも3万ペソってめっちゃ安い。でも本当に、尺足りますか？まず、そもそも、開店するときに、まあ、内装工事、今回、置いてますけど、かけてるけど、でも、前回の時は、300、まあ、日本円350万円、全部でかかっちゃった。かかった。今回いくらだって100万ペソは200万円ぐらい。そうです。前回は350万ペソかけて開業した、今回200万円で済む、200万円で済むけど、前はだから何が違うの？ 150万円ほどは、これからミーティングは中止。
そろそろまあ家賃も高いそうですそうなんですけでど、今日10時半からにしてもらってる。知らんすかあ第2に何十万あ、そうだね。もう無駄に払いました。本当今でもさ、思い出す肌の数どうしよう。朝礼とか、どこで探したの？ここで参加しようか。まあ一番最初に全然。の方がいいと思うね。大事っていうのが、ミーティング、まあそう忙しくて。まあ、で僕自宅別でそのフランスポーツ自宅でね。送迎の仕事だったんですよ。そうしようかな。それがベターかもしれない。1ヶ月間ぐらいで現場見れない。なるほどね。誰も見てない。で、工程表はないですけど、私はここまでのことをしてほしいとか、そういう感じで、まあ、説明とか全部渡してあって、で、1ヶ月後に、彼の塗装しかやない。1ヶ月かけて壁の塗装やる。人のために。1ヶ月で片目に。いや、わからないけど、すぐやめろ。やめてくれってやめて、もういいだ。こんなトップとした仕事をオープンするから、1ヶ月後にお金払った。もう払いましたら、いくらその時に払ったので、でも40万くらい。40万くらい。電気代が俺から抜けてくるだけで、電気代の時から40万くらい。片面電気代40万。言いようがない。それで入れるのがどこですかね。本当どこですかね。作るのも面倒くさかったんですけど、もう本当まあ僕もまあいい勉強代だなって思ってました。どこかで噂を聞いたのかな。で、違う、誰か。どこに未完成の家にあるんで。で、これだったら、だから、いろいろ市民に相談してくれて、僕の愚痴も聞いてくれた。本当に僕、その時に愚痴を言いたくてしょうがなくて、で、その時に、って言って、でも僕は、そうだったんで、見ろこれみたいな。そしたら、もう、すごい、市民に聞いてくれて、ああ、すげえな、話分かるな。すごいテンション上がって。で、じゃあ、次、頼むよ。みたいな。なったんですけど、その時、ちょっと10万くらい払ったんですよ。もう契約っていう感じで、10万くらい払ったんですけど、で、その後に、別になって、僕はちょっと知ってるくらいしかドライバーの方なんですけど、知り合いがパーって言って、ドライバー言ったのが、あいつらは大工だ。そうじゃないじゃないし、大工じゃないし、大工じゃないっていう。あいつらはトライシクルドライバーなの？そう。ベスト機種のトライシクルドライバーで、顔見知りドライバーって。だから、顔見知りのサシさんの知り合いのトライシクルドライバーが違う。そう。そもそも大工じゃないっていう。もうそれに十分払ってしまったっていう。言いましたよ。いやもう、今、最終的に、もう予算がだいぶのオーバーしてます。そうだ。なんて最終のそうですさ。最終私でできるいい。払う。はい。言ったら、ドライバーです。そもそもない。気持ちの中で、どうもそうやって皆さんのなるべく終わるようなタイプを見つけて、で、ようやくですね、で、もろもろ
そこで終わったんですけど、なんでじゃあ350万かかったかって言ったら、またここで問題。でももう、その、いい大工を見つけて、内装はできた。なので、本来ならもっと安くても、それで終わってたんですけど、ただ、借りたテナントのオーナー、これも本当にビルのオーナーって結構多分ビルで商売やられてるからさ、経験されてる人多いかもしれないけど、ビルのオーナーとの相性もあって、ビルのオーナーは最初は、要は、もっと広かったんですよ。借りたときは。借りたとき広かった。借りたときは、すごく広くて。まあ、お店がね。お店が奥まであって、キッチン広かったんですよ。それは狭くなるわけじゃない。いろいろ。いや、狭くなるんですよ。狭くなる。狭くなっちゃう。ならねえよ。いやいや、ならねえよ、なっちゃったんですよ。建物だから。いや、もともとまあ、そこに、そのビル自体は、上にオーナーが住んでて、で、階段上がって、まあ、オーナーの行くみたいな感じになったんですけど、もともとはそこの階段を抜けて、また別に別室が、僕の図面上の計画ではそこはキッチンでしょ。っていう計画だった。で、そしたらそこのオーナーが、僕に何も言わず、スパンってそこの壁、いきなり作って、要はだからそこのスペースの方が一気になくなっちゃったんだよね。こういう店があって、そういう店があって、ある日聞いたら壁があるみたいな。もう壁が。何それ。いや、オーナーとの約束では外に階段を作って自分たち自分家にね、登るよう階段はな作る。でも、ちょっと街とかそのシティホールの決まり上、外に階段を作ることができませんみたいな、いろいろこと言われて、でももう、ちょっといろいろお疲れ様です。黙ってんです。そんな。で、だから、そこにもお金がかかったし、もう、そこに配信とか言われたのが決定した。それ全部そうだ。それは全部。それはもう、みんなに。だから、そこの100万。まあ、うまくいって最初にプロになったもっといかない。そうだなぁ。だから、慎重に、欧米かもしれない。いや、壁がはぁって階段作ったでしょ。この後もいろいろあって、で、この前の店、ほんとすごいひどかった。前テラス席行ったの。テラス席。でもこのアーメレス、外に席があった。アーメレスって結構その欧米の方たち、テラス席にさ、すごい好きで。確かにね。そのさ、オペレストリートにあるお店のところ、ね、そうです。あ、そうです、ここも。壁ないもんね。ああいう感じで、その席作ってて、本当にそこに座る方たちって結構多くて、ちなみに、テラスにある状態で営業を始めたわけです。そうですね。その時は何もなかったんですよ。で、始めて、そしたら本当ものの数週間後で、そしたらセットバック、これ、この区域の決まりで、ここは公共の場だから、その場には席を、このビルの敷地じゃない道だよみたいな。そうです。道だから出すな。
大打撃ですよ。そこの席だけでかなりやっぱり売り上げが上がるわけじゃないですか。そこはなくなるっていうのもあるし、あるんですよ。聞いてもらってね、本当すごい聞いてもらいたくてしょうがない。セットバックだって言われて、引っ込ます。引っ込んで、もうその分でも席数が減りましたね。で次に、オーナーの独断で、階段カップさんに食べるパンを作られて、でキッチンなくなりました。でそのキッチンっていうのを、じゃなくなった代わりに、ちょっと店の横に、屋外ですけど、キッチンなくなったから、すぐ見たら、そんな考えるね。でも、それをちゃんとオーナーに許可を取ったんですよ。ここに作ってもいい？ちゃんと許可を取って、オーナーもって言って契約書も交わしたんですよ。契約を交わして、その後にセットバックをしてやる。そしたらオーナーは言ってきたんです、僕に。ここのキッチンも、キッチンも道の上にある。拍手じゃないけど、そういうことになる。キッチンなくなってさ、俺のキッチンどこ？で、しかも、運の悪いことに、店内に換気扇ないから、調理ができない。そこまで追い込まれた。もうすごいところまで追い込まれて、ここまで聞いた人に、本当に皆さんもう、えげつないですから、やっぱりいいになるまたさらに、あって、そもそもそこのオーナー、僕が買い出しの2つに、ビルディングパーミットがあって、そこのビルで、商売をやってもいいですよっていう会社の届け出を出しなかった。で、とある日に、役所ですよね、日本でいう役所の人たちをパッとそこで、俺で止めてって言うのはなんではけないんですよ。こっちは許可書も全部それる。すべてそれるってこと。でも、原さんが分かるけど、ディズニーファミリーの話だからやってるっていう。全部、いやいや、別にいいのかなとか、取る。でしょで、だって、怒られたんじゃない役所に言いたいんだ。だから俺は取ってる。営業とか出てる。すごい違いある。お客さんすいません、ちょっとベルギーファミリーないですよ。しょうがないです。普通は、先に言わずに出てる理由がある。みたいな。アンドレスシティ市役所ってそんなこともあるんですね。でも完全に止まってるんですよ。物知らないといけないんだね。ベルギーバンク出てるからそれを前もって今回は絶対調べなきゃいけないと僕の学びました。今回ここにいた時も必要以上に聞きました、オーナーに。ここビルディングパーミット取ってる。それをちゃんと聞いて、本当に書類にしてでも前回のやつをちょっと学んで、でも怒るでしょ、だって。いや、俺もさ、PIR とかの許可証も取ってるし、なんかお酒売っていいとか、全部ですよ。ここにあるやつ。だってオーナー許可したじゃん。でもベルギーバンク出てないのは、それに言わない。聞いたら、ほんとすごいもう悪みたいなやつがいろいろ出てきたんですけど、で、これはさすがに高いましたよね。僕が悪くないのに、僕の店にバイオレーション、ここは税金払ってませんみたいな、貼られてる。貼るんだ。なんかニュースとかたまに見るね、こういうガサ入れみたいな人が、後ろにガー帽子とかかぶって制服してるやつが来て、貼られてジパングがお金払ってないんで、タックス払ってないみたいな会社をバー貼られて、ちょっと待て。なって、これはさすがにってなって、もうオーナーともうめちゃくちゃ言い合いになってて、オーナーがいろいろ問い詰めると、ちょっとここで言うのもあれなんですけど、
税金かけてね、だからもうそれの手待ちですよね。で、まあ、1週間、店閉めましたね。で、店閉めて、で、もう本当にいろんなコネクションを使って、もうどうにか開けて、で、オーナーも連れて、で、オーナーに、まあ、ビルディングパーミット取ってもらわないといけない。そうです。で、オーナーにもそれも言って、オーナーもやっぱなんだかんだ言うわけですよ。税金関係がビルディングパーミット取るためには、じゃあ、まあ、無払い分の税金払いみたいな必要があるわけですよ。オーナー自体が何も払ってなかった。だからない。そう。本当にだから完全にとばっちりです。1週間分。でもそこまで苦労した店を手放して移転したんでしょ。はい。もういや、あそこは相性が悪かったです。本当にがついたらもう出ようかなってなった。なんか、いや、1年は続いたっていうのもあったし、ちょうど1年経った頃に、この騒動になった。まあ、タイミング良かったなと思って、ちょうどそのビルの契約自体が1年だったんで、もう更新はしませんと。もう、向こうも盛んに言ってきます。この条件になったから、急にファン優しくなって、更新してくれってことを言います。僕も安くして、もう、嫌だ。でも欲しいじゃないその何百万か。いや、もう嫌だ。もう信用できないし。今回、だからもう客を来ないかなって思ってから作ったこといや、ここはもう本当に、まあ、今こういう状況ですけど、場所取りです。でも、まあ、今年は苦しいかもしれないけど、後々こっちがいいだろうと思って、そうですね。場所を取った。はい、もう場所取りで、どんどんやっぱりいい場所ってすぐに取られていくんで、ここが入ったんだから。今年は客が入るだろうなと思って取ったことなくて、はい、先のこと見たら、完全にそうです。なかなか、なんか、侮れないことを考えたりしちゃいますね。いやいや、大社長ですね。いや、大社長じゃないですけど、はい。なんか、でも、すごいね、でも勉強になりましたね。かなり勉強になりました。そんな、でも、本当に今のは面白いね。いや、今年は客が入るんだよな、それは思うじゃないですか。はい。いつこの店は10月です。あ、10月とかには消える人いないわけだよね。まあでも、試しに、なんていうんですか、まあ、反応じゃないけど、今開けたらどういう感じのお客さんが来るのかなっていうのは、見てみたかったんで、ちょっと開けてみて。でもまあ、それは見てみたいのもあるし、まあ、たとえ触れるためでもいい場所を取るんだといいじゃないですか。感心した。いや、もう、みんな。なんかほら、バンバン優しいです。こういったことなって見えるじゃないですか。そういうわけじゃないよ。それだけじゃないとね。俺はそれだけじゃないんだということだね。そうか、すげえな。なんかそんなこと思われる人がいないと思う。まあまあ、諦め根性悪いです。だいぶ本当勉強しましたね。そうだ。このオーナーは、勉強もあるけどさ、確かにそういう人は縁切らなきゃどうしようもないからね。そうです。そこにいたらまずいなっていうのを、本当に見極めたっていうか、すっごい下がった料金で、向こうの提示してきたんですけど、もうそんなの信じれないし。ワクチン感染のニュースともに、家賃倍にするからやり始める。そういうことするでしょね、あり得るもんね。ありそうですか。ビルディングバブルないよ。それはだって、役所の人間が言われる。いきなり言われましたよね。1週間で1週間でも、やっぱお客さんは入ってたから、その時。入ってたんで。お客さんこうやって営業してるところに制服着た人が来たってこと。大群で来ました。おお。
ガス入りになったんだ、本当に。ガス入りって言うんじゃない。いや、こっちは何も悪いことしてない。だから僕も、ツンってしたんですけど、元の根本ですよね。そもそもそこに商業していい。こんなことバカなこと言ってるけど、そんなことないよねって俺に話してみたら。いや、税金が全部まだ払い終わって払い終わってなくて、じゃあ、その間に、お前、一気に払えよって言って払ってもらったって。そうですね。それでようやく結果は1週間